皆さんこんにちは、日本語教師のシュンです。今日は、そうですね、もうすぐでバリを出なければいけませんね。はい、今は私たちの、ホテルの部屋の前にいます。で今日は、ウブドという町に行きます。今私たちはクタに来ました。エレベーターに入ります。そうそうですね、ウブルという町はこのクタから車で1時間ぐらい、のところにあります。OK。 そうです、今日はドライバー運転手の人を雇って今からウブドゥまで行きます。1日、はい、1日のツアーですね。実はそう、私の彼女は、トカゲ恐怖症なので、はい、今日はその車を雇って、はい、行きます。だからウブドゥには泊まりません。今日は1日だけですね。まあ、多分本当はウブドゥに泊まった方がたくさんいろいろなところが見られると思います。でもそうですね、しょうがないですね。はい、楽しみです。今から行きましょう。はい、皆さん今車、まあ、運転手の人を1日今日は雇って、今ウブドゥに向かっています。はい、今は車の中ですね。そう、ここから1時間ぐらいかかるので、まあ今からレストランを調べたり行きたいところを調べたりしたいと思います。いや、楽しみですね。私はウブドゥに行ったことがありますけど、彼女は行ったことがないので、はい、まあ、本当に綺麗な自然がたくさんある町なので、はい、今日は一日仕事を休みにしたので楽しみたいと思います。すごい、今車でウブドゥの近くまで来ましたね。雨がたくさん降ってきました。見てください、見えない、はい、すごい、ちょっと洪水みたいになってますね。初めてバリに来て初めてこんなにたくさん雨を見ました。そう、ウブドゥに来る日に限って雨がたくさん降ってしまいましたね。まあしょうがないですね。でもすごい、まあなんかバリでは、まあ、一日中雨が降ることはあまりないと、まあ運転手の人が言っていたので、それを信じて、はい、信じています。ああ、少し雨が弱くなりました。はい、ちょっとお腹が空いたので、はい、今からレストランに行きたいと思います。ちょっと雨が弱くなりましたね。はい、ちょっと雨が降っていますけど、今ここに降ろしてもらって、すごいな雨が。はい、今日はここのインド料理のレストランかな、インディアン、インド料理のレストランに行きます。はーい、Here? そうだ、ここかな。 Here, yeah. Oh, ramen as well. This is two different. Yeah, wow, 美味しそう。美味しそう。 What do you want? ペソナ。はい、今日はじゃあここに行きます。美味しそう。すごい綺麗。はい、じゃあここに座ります。
すごいいい感じのレストランですね。隣のあのラーメンのレストランも本当に食べたかったですけど、はい、日本に帰るまでちょっと我慢します。でもこのインド料理を食べたいと思います。皆さん、さっき隣のインドのレストランで本当に美味しいタンドリーチキンを食べました。ちょっと動画には撮れなかったんですけど、本当に美味しかったですね。実はまだ私の彼女は隣で食べています。私は本当にラーメン食べたかったので、今さっきランチを食べたんですけど、またここでラーメンを頼みたいと思います。食べ過ぎですかね。はい、では食べたいと思います。久しぶりのラーメンです。本当に嬉しい。美味しそう。ここのオーナーの人は横浜出身の日本人の人みたいですね。だから日本と同じラーメンが食べられると思います。あ、楽しみです。いただきます。皆さん、全部食べました。食べ過ぎましたね。でも本当に美味しかったです。ニュージーランドでこんなに美味しいラーメンを食べたことがなかったので、すごい、もうお腹がいっぱいですよ。はい、はい、本当にお腹がいっぱいですけど、今からちょっとウブドの街を歩きたいと思います。たくさんお店やカフェがあるので、はい、行きたいと思います。まあこの通りは本当になんか観光客のための通りみたい。お土産の店がたくさんありますね。 Straight or maybe that way。 ウブドは美味しいレストランやカフェで有名です。あ、ここもラーメン、なんかラーメンのレストランもたくさんありますね。あ、ここのラーメンの方がさっきのラーメン屋さんよりは安いですね。さっきのラーメン屋はニュージーランドとほとんど同じぐらいの値段だったので、はい、まあそうですね、ちょっと高かったですね。うん、多分日本の2倍ぐらいの値段でした。いやでも本当に美味しかったので、もう最高でしたね。はい、まあ、日本に帰ったらまたたくさんラーメンを食べたいと思います。はい、ちょっと今彼女はこのお店に来ているので行きたいと思います。ああ、いい匂い、すごい匂い。はい、今いろいろウブドの街を歩いて、そうですね、食べ過ぎたのでたくさんちょっといろいろ歩いてたくさん歩いて、はい、そうですね、いろいろ買い物をしました。うん、まあ、私は何も買いませんでしたけど、彼女はなんかなんだろう、まあ、健康食品の店、なんか、はい、サプリメントのお店で、なんかボディスプレーとか、なんかサプリメントを買ってましたね。そうで、ちょっと疲れたのでカフェに来て、今からコーヒーを飲みたいと思います。そうですね、ウブドはバリの真ん中にある町で、山に囲まれているので、まあクタやセミニャクチャングより涼しいですね。あとお店もなんかクタやセミニャクよりたくさんある気がします。なんか買い物がしやすいですね。あとちょっとレストランは本当に美味しかったのでびっくりしましたね。すごいですね、ウブド、まあ、ウブドクタもバリ全部そうですけど、なんかイタリア料理や
日本料理やなんかみんな料理が上手ですね、バリの人は。おすすめです。もうあのラーメンだけで私は幸せですね。また食べたい、はい、ちょっと多分日本まで我慢します。よし、じゃあちょっと休憩します。はい、ウブの町の中にある、お寺に来ましたね。すごい綺麗ですね。はい、すごい静かで平和ですね。はい、ここは無料で入れる町の中にあるお寺です。日本のお寺とちょっと違って面白いですね。すごい、わあ綺麗ですね。すごい、そう、この中に入ることができますね。 You need to take a picture?この王宮から、まあ、パレスから歩いて、別のお寺に行けますね。あ、すごい、お土産屋さんもあります。はい、すごい、ここの王宮も綺麗ですね。そして王宮の隣にはたくさん、はい、路上マーケットがあって、ここでも買い物をすることができます。すごいね、綺麗なものがたくさんありますよね。すごいいいですね。いやー、ウブドゥいいですね、楽しいです。すごい、綺麗な、わあすごいですね。はい、ここもバリの大きいお寺の一つですね。すごい、本当に綺麗です。わあ、すごい、なんかここでダンスのショーもあるみたいですね。私はもうウルワトでそのダンスを見ましたけど、はい、ここで見るのも綺麗そうですね。すごい。 Thank you so much for listening. If you like these videos, please hit the subscribe button and leave a comment and hit the like button below. I will see you guys again in the next video. Bye. またね。